こちらは全国で自ら命を絶った小中高生の人数です。年々増加傾向に推移し、去年は過去最多の514人になりました。そしてこのうちのおよそ7割に当たるのが高校生です。こうした中、横浜市内の高校は生徒の自己肯定感を高め、自殺を防ぐことを目的とした独自の授業を行っています。横浜市旭区にある県立横浜旭陵高校、外国語の倫理表現の授業で、異なる文化を持つ外国の価値観について生徒が学びます。授業は科目が違う2人の教諭が行っていて、今回はホームパーティーに招かれた場合、開始時刻よりも遅れていくことがマナーとされているフランス人の考えに触れました。連絡もしたのにさ、なんか今向かってるよみたいな以上って感じだよね。そう、いやで、謝ってほしかった。手土産を持ってってね、招いてくれてありがとうってね、感謝の気持ちを伝える。それがむしろ当たり前なので、時間までにきちっきちって行動するのがもう習慣として身についてるから、それが当たり前として行動して取り入れているのはカウンセリングにも用いられる認知行動療法。多様な価値観に触れ、物事の捉え方や行動に変容を促す心理療法です。授業を通して最終的に生徒の自己肯定感の向上を狙います。自己肯定感の低さと自死の多さがイコールですぐ結びつくかどうかまでは分かりませんけれど、自分に対して前向きになって、誰かと一緒に協力して いろんなことに取り組むことができる、でそういう力をつけていけば自己肯定感は上がるし、自分が生きることをやめてしまおうなどとは思わなくなってくれるんじゃないかな。学校では去年から教諭の有志が認知行動療法の授業への活用を始めていて、今年からは専門家の指導のもと学校全体で取り組んでいます。その思いは生徒にも伝わっているようです。自分の意見を持つことができたら、その人に伝えることができるから成長するかなと。授業でこういう考え方もあるんだって学べたことによって、物事を楽観的に捉えられるようになったのかなって。県教育委員会も注目しているこの授業、学校はさらに期待を込めます。いつの間にか自分に対して前向きになったり、自分のことが今までより好きになったり、そういうふうにして生きることに前向きになっていってくれたらいいなというふうに思います。